あら、ありがとう。ボハボハです。ありがとう。そうなんだ。ちょっとストレートパーマ当てたいんですけどね、当てに行く元気がないんですそうなんですよ。なんでちょっと広がってます髪の毛の広がりちょっとよいしょ。ハートブラありがとう。だるまもありがとうストレートじゃないんですか。なんかストレートパーマっていうのがあるんですよ。なんかストレートなんですけど、ストレートパーマっていうのはめっちゃストレート、もうめっちゃまっすぐになる、そのストレートアイロンっていうのをこうよくやるんですけど、それがなくてももう本当にめっちゃまっすぐな髪の毛になるんですよ。なんかパーマなので、そうそうそうだるまありがとう。なんか喉がくもいいわ、ありがとう。そうでもね、ストレートパーマってねやったことあるんだけど、なんかめっちゃ時間かかるよ本当に。2時間半ぐらいは絶対かかる。3時間かかんないぐらいかな、わかんないけど、そのストレートパーマだけでそんだけかかるんですよ時間が。本当に何回もシャンプーして、もうこうストレートなんか薬剤つけてみたいな、こうアイロン当ててみたいな。そう寝ちゃう、うん、ちょっと体力がないそんなに椅子に座っとく体力がない、めっちゃかかるの。あとストレートパーマを当てたら、あの巻きが取れやすくなる。こう女の子結構変わる、こう巻き髪とかやると思うんですけど、そう、それが結構取れやすくなる。ハートありがとうございます。いやそうなんですよ。なんか最近ね、もうなんかわかんないんけど、髪を切りたい欲がめっちゃまた出てきて、なんかねもう波があるの。なんかもう私ロングでいいやみたいなの時と、もうめっちゃ切りたい、あー切りたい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 ってなる時と、なんか波があって、で最近もうマネージャーさんとかに、私が髪の毛切ったらどうですかってすごい様子を伺ったりするんですけど、ありがとうございます。なんか今までなんか本当に反対しかされてこなくてあのまあ運営の方とかにやっぱこう聞かないと髪の毛って切れないので、こう大幅に髪型を変える場合は、なので切ってもいいですかって、私ちょっと短くしたいんですけどって、こうショートにしたいんですけどって言ったら、絶対それにやめた方がいいよってすごい、暑いから切りたいのもあるのか、なんかイメチェンみたいなしたい。イメチェンって言ったらなんかあれだな、なんかちょっとこうなんて言うんですかね、いつもと違ったらちょっとドキドキするじゃん、嬉しいじゃん、なんかまあすぐ飽きるかもしんないけど、でもね大体いつもその時にそう反対されるから切らなかったんですよ。何言われる、なんかねいつ言ったかな、結構前に言ったんですよ、もういつだろう3年前とかぐらいに言って、でそしたらその時にもうすっごい絶対にやめた方がいいって言われて確かにエクステつけたらすぐ伸びるけど、もう伸びましたみたいなそうで、もう絶対にやめた方がいい、うん、絶対ロングが似合うみたいな、そうすごい言われて、そうでその時になんか折れたんですよ一回、あもういいやって、もうそんなにロングが似合うって言われるならもういいやって、そうでもう私 STU 多分人生ずっとロングしかしてないんですけど、そういやショートまではいかなくてもこうなんかこの辺ぐらいまで、この辺って言ってもこんぐらい切ったら結構ね変わるよね。
さあなんかね、でもね私のねコメント欄に結構いやまえちゃん絶対ロングがいいよっていう人結構いるんですよ。でその人たちはさどこまでがロングなんですか。ロング最高、ちょっとやめて、ロング最高だけどショートも最高でしょ。はい、その人ですって。でも多分ね私のショートヘアが多分見たことないから多分想像つかない人いっぱいいると思うんですよ。セミ？あ、セミロング？え、セミロングってどこの、そのロングがどこまでがロングなんだろうってめっちゃ思って、胸ぐらいまででもロング、どこ。ちょっと似合いそう。ほんまですか。だからなんかまあ会うメイクさんとかに聞いたりして、私の頭の形ってショート似合うと思いますか。肩越えたら、肩越えたらロング？お、だったらでも結構この辺でも短くない？え、肩ってここだよね。長くても短くてもまいちゃんだけど本体は変わりませんからね。まあね、そうですよ、そう言ってくれてありがとう。さ、ここ鎖骨、ここ、あ、これ鎖骨、この辺、みんなの反応を見てみる。私さあのみんなの顔色伺うから、とかまあもうあれだね、あの徐々になんか短くなってってるみたいなにするしかないね。頭がかわいい、ありがとう。結べる長さは確かに結びたいかも。暑いってなったら結びたいもんね。なんかね、そう私の髪の毛ね広がりやすいからね、いやそうなんよね、なんかねそういうのもまあ考えとったんじゃけどね、多分短すぎたらふわってなりそうだから、そうちょっと切りたいな。ツインテールができる長さ、あ、こうなんか短めのツインテールになりそうだね。短くしちゃった髪を染めたい欲、あ、もう染めたい欲は一個もないんですよ。切りたい欲はあるけど、なんか染めたい欲は全然なくて、ありがとう。なんか多分他の色はあんま似合わんと思う。だからもう自分の顔を見て、まあね、なんだかんだなんかね見て、なんか地毛なんですけど、地毛の色
結構いい色じゃない。なんかちょっと自分で言ったらあれだな、あれだけど、なんか良くない。結構なんかちょっと毛先は結構茶色いな。なんかこの辺、あ、アプリでね、あ、試してみる髪型変化。マネージャーさんから何か言われた、そう言ったんですよ。そしたら、あー、でも髪のなんか、マイキューの髪は結構広がりやすいから、あまり短くしすぎるとこうふわってなるかもしんないけど、まあこんぐらい切るんだったらいいんじゃないみたいなあの、そんなめっちゃ短いとかじゃなくて、切るんだったらいいんじゃないみたいな。それで切りますぎました作戦。なんかそれちょっとねえなんか沖ちゃんがそういう事件ありましたよ。なんかあの美容師さんにいっぱい切られすぎちゃったみたいな。思ったよりもめっちゃ短くなったみたいな。ありがとう。いやちょっとだから今顔色を伺ってる。ロングロングロングってどこまでロングなのか。ちょっと袋が。でもなぁ、飽きるかなぁ、うわぁ、うん、飽きそう。もうなんか私髪いじるの癖なんだよね。結構こうさ、くってくってこうやってさ、毛先とかこうやって持ってさ、いじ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 やっちゃうんだけどさ、多分それがなくなったらもうこういじるものがなくなって困っちゃいそう。いつも赤みを、そうなんかいつもね、美容師さんに今日はどうするって言われて、カットどんぐらい切る、じゃあ1センチであの長さは変えずによろしくお願いします。でもあんま伸びてないね。なんかそう考えても、カット代一緒やったらもっと切ってもらわんと。うわー、その感覚わからんでもないけどね。まあなんかおー、すいてもらう感じ。あ、すいたりしてもらったりするよ。好きすぎたらさ、アホ毛が出てくる。パヤパヤしちゃう。切るというか整える。うん、本当になんかちょっと傷んだ部分切ってくださいみたいな。好きすぎる。
かわいいわ、ありがとうございます。アネキューは前髪しか切らないですよ。この前髪もうね、あのこの間のメイクさんに切ってもらった。鎖骨ぐらいね。そうそう、でも今髪の毛めっちゃ短いココアさんみたいなショートが STU にいないですよねって言ったら、いやーでもあそこのあの短いショートが似合うって結構それもすごいっていう話になって、ありがとうございます。でなんか STU 今短いメンバーいないよね。それこそ頭の形ね。サーヤンサッチ、確かにここぐらいだね、顎ぐらいかな。サーヤンもうちょっと長いか。シルエットで分かると覚えてもらいやすい。そうだよね、なんかね、自分がとかじゃなくってさ、誰かめっちゃボブがいてもすごいいいなって思うんですよ。なんかなんて言うんですか、それもすごい個性、キャラクターっていうか、パッて見てさ、すごい一瞬でわかるじゃん。サーヤン最近伸ばしてる。あ、そうなの。なんかサーヤンってロング時代もあるし、ちょっと短い時もあるよね。なんか最初の方は短くてない、ロングだったイメージある。いや、ロングじゃないか。いや、どうだろう、なんかよく長さが、なのに長さよく変わるイメージある。サーヤン髪の毛、あ、でもどうなんだろう。ロングの時もあったよね。ありがとう。太田由里さんぐらい。太田由里さん可愛いよね。だから太田由里さんさ、なんかさ、めっちゃさ、なんかちょっと前までやってた舞台がマジでやばくってさ、本当に私さ、もう太田由里さんで検索してさ、なんかその舞台に見に行っている人がなんか動画上げてたんだけど、なんか撮影可能タイムだったらしくて、ちょっとごめんね早口で、でもう撮影可能タイムでもうなんか動画上げてたんだけどね、もう本当にそれがすっごいハマり役で、マジで可愛くて、可愛いっていうかもう綺麗っていうかもう なんて言うんですか、もう美って感じ、本当にすっごくって、もう本当に何回も何回もその動画見ましたね。なんかなんて言うんですかね、あのなんかアニメなのかな、あれあんま詳しくないんです、私アニメとかあんま詳しくないんですけど、そのもうハマり役でめちゃくちゃ、そうなんかちょっと早口、あ、なんか本当にすごく、もうねマジで良かったんですよ、本当に、うん、すごもう本当にね、太田由里さんの名前で検索したらね出てくるんだけどね、やばいよ本当に、もう本当に本当に
なんかあれ二次元なのかな、なんかあんなに似合う人いるのかってぐらい本当にハマり役ですね。もうすごいです。もうなんだろう、あの目の感じすごい、ちょっとド S 味がある感じ、もう最高ですね。かわいい。なんかね今度ね、あのなんかなんだっけ、なんかオンライントークだったっけ、なんかあるみたいなんだけどね、あのまあね、私はね何も勇気も何もない人なんで、まああの影から見とくだけなんですけど。いやなんかあるんだなって思って見過ごしました。あの見逃し、見逃しじゃないな、いやなんかうん、いや参加する勇気は一個もないですね。なんかもう決まってた、何枠とか決まってて、うん、見たけど、そのなんか募集みたいなの見たけど、わーって見守りたい。あのなんか自分がなんだろう、なんかうん参加するのはちょっと、ありがとうございます。勇気を出してって、昔の自分マイナの気持ちやがいやー、なんかさ、でもお話し会とかってさ結構あれだよね、なんか舞台を見に行くとか、まあ、なんか公演を見に行くとかイベントに参加するとかで、なんかこう一対みんなだったらいいんだけど、一対一になった瞬間にちょっともう日和るんですよね、すごい。だからなんかあの陰ながらで見たいみたいな、そんな感覚。逆一緒、ああ見守りたい。え、そう、みんながそんなこと言ったら私は何言ってんだよ来いよって言うけど、でも逆の立場になったら本当にごめんね、なんか私がこんなこと言っちゃって申し訳ないんだけど、でも私がこっち側になった瞬間に、え、何言ってんの来いよって言うよ、確かに。ねー、なんかごめんねでもね、本当にね、わかる、どっちもの気持ちがわかるわ。うーん、難しい問題だね。まあそれぞれの応援スタイルしかないね。ありがとう。あ、すごいセミが鳴いてるわ。なんか夜更かしのセミがいます。みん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 、してもらう、ありがとう。シャイなのも許してって、私みんなの心の気持ちまで読むね、頑張って。なんかさ、私多分ね、なんか言われても多分固まるんですよ。なんか推しに言われたとしてもで固まって、多分無表情じゃないかもしれんけど、でもあんまり多分表情にも出んと思うんですよ。でもめっちゃ嬉しいの。だからきっとそういう人がいっぱいいるだろうから、私みんなの気持ち読むね、もうすっごいあの心まで読もうとするね。おやすみ、おやすみ。すっごいめっちゃセミが大合唱し始めたわ。え、聞こえますか？
公演ちょっと誕生え何セミファイナル、えセミファイナル何それ、面白いじゃん。待って、よっちゃん513、りょんきゅうさん、うまちゃんさん、くまねパパさん、きなぺこさん、はやりんごさん、ふくちゃんまるさん、まささん、考えなしさん、たーきゅうさん、ティーンさん、東京のスワンさん、1位はドロッドドン、おっさんさんさんでした。ありがとう。あ、準決勝のこと、あセミファイナル、8月がファイナルだもんね。夏決勝、7月確かにセミファイナルです。はい、おやすみなさい。7月もありがとうございました。8月もよろしく。また明日。みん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 、つくつく帽子、つくつく帽子、おやすみ。おやすみ。また明日。